正人と総口秋田の地底人ラジオ。さあ9月の半ばというか後半戦に入ってまいりましてね、はいはい、最近ねもうタチウオのいい季節が終わってちょっと寂しいんですよ。あ、それはあのお魚屋さんでタチウオを買って食べるってことですか。はい。釣ってないですよね。別に釣ってないです。いやいや、急にそういう趣味始めたのかと思って一瞬。いや、釣りたいですけどね。ね、一時期ねちょっとちらっとやってましたけど。釣りはやりたいですよそうでしたっけ。正直釣りはやりたいですよ。そうでしたっけか。そうか。船どうしようかなと思ってて。え、船を自分で買うってことですか。いや、購入するまで至るかどうか分かんないけど、いわゆるその2級船舶を取るかどうかっていうのを。ああ、船舶免許取るっていう、うん、僕あれしか持ってないんですよ。あのマンハントの時に取った。あのジェットスキーとか乗れるやつ。それだけですね。水上バイク乗るやつだけ。水上バイクか、うん、あれしか持ってないんで。だけど2級船舶を取るにあたってはその免許があれば2級船舶をボンと一発目で取りに行くより半分ぐらいの筆記と実技で済むんですよ、はい、うん、ああ、もうすでに水上バイク取ってるからっていうね。そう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 。なるほどなるほど。じゃあ取りやすいじゃないですか。取りやすいっちゃ安いっすね。一級船舶はとんでもなく難しいけど二級だったらっていうのは。二級は割と取れるみたいですね。一、ね、級は難しいけどっていう。釣りはしたいよねいや、そんな話全然したことなかったこのラジオで。いやいや、子供の頃から釣りが好きでしたよ。あ、僕はそうです、ね、だから、うん、釣り対決とか一時期やってましたもんね、企画で。まあ釣りもそうだし、まあ船もいいよね。でも船を買ったらほら、ね、田舎の港とかと違って東京でその船を係留しておくって大変なお金かかるわけですよね。お金がかかるのもそうだし、なんか果たしてそこに行くのかなっていうね、時間とって。あの別荘なんかもそうじゃないですか。買って満足っていうね。僕はまあ別荘買ったことないですけど、結局ぐじぐじ考えて、あ、これは別荘を、まあ、軽井沢にじゃあ買ったとしましょう、はいはい、まあ、飽きたら売っちゃえばいいんだけど、そんなにこう下がるようなところじゃない、いい場所にあればね、いい場所を買っておけばね、だけど行くかなっていう。だってビル・ゲイツさんなんてめちゃくちゃすごい別荘みたいな軽井沢に作ってますよ、要塞みたいなやつ。いらしてるの？一回も来てないでしょ多分。誰か使ってんのかな。まあもちろんほら、あのそれを管理する、ね、お掃除したりとかする人は多分それはあるみたいですよね、その軽井沢にせよ。しかもあんなでっかいんだから、それなりの何人もいないとあんなとこね綺麗に保つの大変でしょうから。だから今のところ僕がたどり着いたあの結論としては、はい、買うよりはその温泉なりいいホテルなりに泊まっての方がいいんじゃないかなと、費用対効果として。温泉だったりホテルに泊まると、まあ、お部屋も掃除してくれて、でお料理もまあ温泉なんかだと部屋で食べれたりとか、まあ、ホテルでもまあルームサービスもできるし、まあ、ダイニングに行って食べたりとか、はいはい、でお洗濯もまあ頼めばしてくれたりとか。ただ自分たちのグループ以外の人たちがうろうろしてるのが嫌だっていう人も多分いると思うんですよね。そういう人が多分自分なんか別荘買った方がいいとかって、自分たちしかいない方がいいとかって、自分たちしかいないぐらいの感じの離れってあるじゃないですか。あ、まあまあね、まあ、あのそうですね、一個一個建物建ってるよとかありますよね。ビラとかあるじゃないですか。まあまあね、まあまあそう、そうですけどね。なんかやっぱりそこがなんか限界なのかな僕の。いやいや、わかんない、今日何ですか今日はでもほらね、自分の好きなように建てたいとかっていう人もいるじゃないですか。いや、なんかやっぱりその、はい、僕そのフェラーリとポルシェの違いみたいなのでよく感じるんですよ、はいはいはい、やっぱり、ね、ポルシェは今まで乗ってきたんですけど、はいはいはい、フェラーリね、なんか買わないんですよね。まあでもフェラーリしか乗らない人とかいますからね。何回か試乗させていただいたことあるんですよ。なんか話聞いたことあります。なんかでやっぱ素晴らしいですよ、やっぱり、はいはい、本当に速いしよくできてるし、かっこいいしね、はいはい、で工業製品というよりはもう本当に芸術作品というか、もう作品って感じなんだけど、はいはい、唯一だから買わないっていう風になったポイントがあって、止めて降りるとすごい見られるんですよね。
そらもう、例えば、そのね、表参道とかでフェラーリブーンって止まって、ガチャッと開けたら福山さんでて、おお、福山出てきたっていう。誰が降りてくんのかなっていう風にすっごい見られるんです。そらガーって開いたらみんな一瞬見ますよね。だからこれはちょっと難しいと思ったんですよ。これに乗るのは。ああ。見られたくない派だから。入り表山猫派だから。みんなさんの中にいる、結構いるんだけども、オーラを消しまくってるから、意外と気づかれないから。気づかれないし。でもフェラーリだったらもうビンビンにオーラ出してるわけですから、はい、どうぞ見てくださいって感じで止まってガッと出てきたら福山さんだ。その見られても平気だっていう方にとっては、東京でフェラーリに乗るのは全然いいと思うんですよ。しかもフェラーリのオープンカーとか乗ってる方も完全にどうぞっていう感じでいるわけだ。まあ、あと最近ではランボルギーニなんかでもね、週末の東京のね、はいはいはい、大観山、渋谷、青山、六本木、あたりってね、バホンバホン言ってるじゃないですか。もうそんなこと言ったら。ラベンダドーラベンダドーラベンダドーみたいになってるじゃないですか。なんか歌ってるみたいな感じの。ラベンダドールをね。あ、いやいや、社名を言いながらこうね。でもかといって目立たない普通の大衆車から降りてきて逆に気づかれるとあれっていうね、それはそれでまたっていう。それは大丈夫。あ、そうですか。あ、そういえばなんだっけ。イーロン・マスクさんが住んでるのはすごいこう、お安いとこに住んでるんじゃなかったっけ？なんかあ、そう、500万のプレハブ住宅に引っ越したっていう、うん、イーロン・マスクさんが。それでね、うん、何の話をしたかったのかというと、はい、おそらく僕はこういうことを話したかったんだと思う、はい。価値観っていうことについて話したかったんだと思うんでね。物の価値とかって、自分が決めてるようで、実は、多くの人が決めてるから価値って付加価値がついてるじゃないですか。はい、みんながね、これは何百万円でもいいから買いたいと思ったら何百万円に設定されるわけですもんね。不特定多数の人がこれに対してお金を払っていい、いくら払ってもいいと思うと、そのものの価値って上がっていくじゃないですか。はいはい、まあ、例えばバンクシーの絵なんかもそうですけども、はいはいはい、あれも価値があると思ってる人がいるから上がっていく。一見落書きみたいに見えるけども、でもみんながこれはすごいと思ったらその瞬間に価値がボンってつくわけですもんね、うん、で自分の中にもやっぱ二つあって、はい、人がいいと思ってるものを持つっていう価値観、なぜならその方がそのものの価値は下がりにくいから、はいはい、っていうその安心材料になるじゃないですか、保険のような、うん、で誰も興味ないけど僕はこれが好きだからこれをすごく大事にしてるっていうのもあるじゃないですか、はいはい、これ誰も価値だと思ってないけど自分は価値があると思ってんだよね、これ好きなんだよね、その道端に落ちてる石ころでも河原で拾ってきた石ころでも何でもいいんだけど、これはさ、はい、もうすごいんだ俺にとってはっていう二つありますよね、やっぱりね。でもそう考えたら私誰もいいと思わないけど自分だけいいと思ってるものとかってなんかあったかな、思いつかない。あるじゃないですか。何でしたっけ？ラジオ。いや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 、この後また大きな花火を打ち上げるこの番組でもみんなが聞きたいと思ってるっていう言い方が悪かったかな。ええー、そうですね。でもさ、例えば僕らがラジオ、はい、ラジオ大好きじゃないですか、もうこんな30年以上ラジオやっててさ、そうですね、飽きないっつね、毎週やってんの、毎週やってて飽きなくて、特に何の決まりもなく、じゃあオープニングフリートークでっつって話し始めてさ、何の打ち合わせもせず話し始めて、僕らこうやって話してる最中にもう、ここ使えねえな、また使えねえ話し始めたなっていう、こう空気を出しながらディスピがこうね、右手をトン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 し始めたら、そろそろ早くタイトルコールしろよみたいなことなんですよ、ね、これカットポイントここみたいな、こうメモしてるわけですよね。で、まあ、それでもまあ我々は何かこうまるで息をするように呼吸をするように、はいはい、鼓動を打つように喋り続けるわけじゃないですか。そうですね。もうこれなんつうんですかね、これもはや生きるためにラジオをやってるという。いや、そうさ、そこまでラジオをやらないと死んでしまう人間ですね。ラジオというなんか延命装置のような状態、あ、はい、まあ、そこまでまあ言い過ぎかもしれないけど、はい、でもラジオがあることによって、なんか普段喋れないこととか思ってるけど言葉にしてないことを言語化できる場所にはなってるじゃないですか、我々おじさんのね。はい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 。で、僕らはこれに対してとても価値を感じているし、はいはい、価値どころかもう本当に、Life is ラジオと言いますかね。はいはいはい。ノーレジオノーライフ、ノーラジオノーライフですよ。柳井さん、ありがとうございます。うん。
ていうね、そういうその存在じゃないですか、はいはい、だけど人にとってみたら総口さんとか福山さんとかなんでラジオやってんだろうねって思う業界人もいると思うんですよ。それこそまあ私はあれですけども、あの福山さんってもういろんな人が思ってきたと思う。福山さんまだラジオやってんのと、テレビとかやったらいいのにとか、もっとなんか YouTube とかに力入れて配信の番組どんどんやっていって、ね、そこでマネタイズした方がお金になるんじゃないですかっていうふうに思われるかもしれない、うん、あ、はいはい、価値のあり方としてね、うん、総口さんという価値、はいはい、福山という価値、なんでラジオやってんのって。でそれはなぜならばラジオが好きだから、うん、まあ軽くちょっと今哲也がまた好きだから、あ、軽くまぶしましたけど、ね、だからこのだから価値ですよ。そうですね、うん、やっぱりこう自分がこう興奮できたりとか、はいはい、こう満足感を得れたりするものっていうのがやっぱり自分にとっての価値じゃないですか、はいはいはい、価値あるものじゃないですか、はい、でやっぱりラジオとかライブなんかでもそうですよ。やっぱりライブ好きだからね。そうですね。あとギターとか、あ、まあ、ギターは躊躇せずに買ってますもんね。ギターの躊躇はほぼないね。ここ最近買ったんですか、ギターなんか。また買ったんです。また買ったんだ。この間あのファンクラブのマガジン開放誌で30周年記念マガジンを、ね、作ったんですけど、あのギターショップを あのセットにしてというか、はいはい、そこでロケしたっていうね、うん、ロケーションにして撮影したんですよ、はいはいはい、で4軒のギターショップ4店舗を回らせていただいたんですけど、はいはい、まあ正直に言いますけど、はい、2本買いましたよ、まずえ、まず2本買ったんですか。クラシックギターとエレキギターをまず1軒目で。いやいやいや、あ、びっくりした。2軒、あ、2軒で、はい、え、でも4軒行ったんですよね。4軒行きましたね。2件の段階で2本買ったんですか。もう、もう2本買ってますね。そこのお値段の。ん？そこそこの？お値段の。ああ、もうなんか言うとみんな引くから言わないから。だから僕はその好きだから、やっぱり好きだからが根っこにないとやっぱりね。はあ、でも、それはみんなそうなんだろうね。ああ、これに急に止めをつけないものがなんか、ね。そう。だからちょっとまた話はギュギュッと戻るんだけど、はい、軽井沢が好きだからっていうのが、またも、あれば、はいはい、多分軽井沢も買うんですよ。例えばそのクルーザーが好きだからとか、海が好きだからとか、うん、なんかそういうのがあれば、またやっちゃった。で、なんかこう自分に言えちゃうんだと思うんだけど。いや、ここ買わないで。こうと思って無理だな、やっぱ買っちゃうな。だからなんかその好きがちょっと足りないんだよね。だからやっぱ好きだからっていうことを軸に生きてんだな僕はっていうのを、その物の価値を考えていくときに結局そこにたどり着くんだけど、改めてそのギターの件をねしても、そうな、やっぱそうだ。だけどスーパースポーツもまた乗ってみると好きになる。いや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 、もう散々試乗したんだから、もう買わないですよ多分。もう散々試乗しましたから。一回買ってみる。いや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 、そこまで来たのも私なんか見たことある気がするんです。買おうかなーって言ったけど、やっぱ買わないかな。だからここで次何が判断基準になってくるかっていうと、はいはい、あの値段が下がるか下がらないかっていうことになってくるんだよね。ああ、そうですよね。だからね。今度はね。だからでもね、そういうのって多分ほら、世界もう限定何十台とか何百台とかになれば下がらないですよ。でも限定のやつは、あの、買わせてくれないから、売ってくれないから。あ、いきなり言ってもね。そうそうそう。そういうところをこう、ちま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 ずっとうろうろしてるんですよ。うろうろしてるんだけど、ポンっていい気だったら、はいっていう。あ、もうギターに関してはボワーって言っちゃうから、ね。もうね、いや、だって同じようなのも、同じようなのは一本しかない。そう。もう多分もう同じようなのいっぱい持ってるなと思われてますよ。間違いなく。これとこれ何が違うんですか。いや、もう全然違いますから。いやいや、それを多分車が好きな人と同じですよ、それ。そうなんだよ、ね。エンジンがあって運ぶだけだから別に同じじゃん。そうなんだよ。だから好きかどうかな。その次に来るのが、値段が下がるとか下がらないとか、そういう、人が決めた価値っていうのは2番目に来るんだよね、だからね。いや、普通だったら今の時代だったらもう、ギター買っちゃいましたっていうのをサムネイルでドーンって YouTube とかに出すんでしょうけど、出さないっていうね。しかもラジオでちまちま喋ってるって、ね。そうね。車買うんだったら車屋さんにこうね、フェラーリとかのそういうなんか代理店とかに見に行くところから回してますから、本当に買う気だったらもうね。
だそういうことを言われるとなんか俺の人生いろいろ取りこぼしてるんじゃないかなってまた考えちゃう取りこぼしがあるんじゃないかなって思う考えちゃうの、ま、いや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 考えるなそんなことを、まあ、とにかく今日も大好きなラジオを行ってみよう。福山雅治と総客の地底人ラジオ。君町リクエストのコーナーです。早速群馬県高崎市のですね、せいさん27歳男子大学院生、聞いてる放送局はインター FM。 福山さん、総局さん、こんばんは。こんばんは。私がリクエストする曲はジャズとヘップバーンと君とです。私は今片思い中です。相手は同じ大学院に通う5歳下の女性です。私は今年度から職場の許可を得て大学院に通っています。一方彼女は東京の大学から地元群馬の大学院に進学しました。年が近いこともあり、語学の話からプライベートまでいろんなことを話すようになりました。二人で食事や遊びに行くこともあり、そういう些細なことが今の私にとっては大きな幸せです。しかし彼女には大学時代から付き合っている彼氏が東京にいます。いわゆる遠距離恋愛です。恋が走り出して君が止まらなくなってしまったので、ついに8月初旬に告白しました。しかし1ヶ月の保留の後返事はNO。諦められない私は彼女にお願いして、これまで通りの信頼し合える関係を続けてもらっています。彼女とはよく映画の話をします。彼女から先日オードリー・ヘップバーンのマイ・フェア・レディという映画の DVD を貸してもらいました。感想を伝えるととても嬉しそうにしてくれました。オードリー・ヘップバーンのつながりでローマの休日も見ました。今度彼女と会うときに映画の感想を伝えておすすめしたいです。もうすぐ私は28歳になります。恋愛事情について少し実は焦っています。この恋の行方はどうなるか分かりませんが、君の笑顔のわけに、君の涙のわけに、君が生きるわけになれるよう、もう少し彼女のことを思っていきたいです。甘酸っぱいな、どうなの総口さん。なんですか。総口さんのプロファイリングからして、この5歳下の女性はどういうふうに思ってんの、このせいさんのこと。まあ、脈せいさんって呼んでんのよ多分。はいはいはい、彼女は、はいはいはい、どう思ってんのこれ。まあ、脈があるかないかと言われたら、まあ、ないだろうな、おいきついなはっきりしてんなやっぱ、だけどもあのね、福山さんもそう感じてらっしゃるかもしれませんが、とはいえ、まあ、楽しいのは楽しいわけだから、別にこれを無理やり脈がなさそうだから断ち切るっていうこともしなくていいんじゃないかなと思いますけどね。待ってたら一回なんかこう来ない、これ。あ、ワンチャン来るかってことですかね。ワンチャンもそうだし、もしくはなんか、なんかかんかでこう別れるっていうことがないの？その遠距離だよ。遠距離なんかもろいとこあるよ。あ、まあ確かに、ね、人によっては、まあ、別れたとしても、このせいさんの方には来ないなっていうなんでよ、また別のとこに行っちゃうなっていう。それ一番嫌だな、別れんのずっと待ってんのに別れてもこっち来なかったっていうのは。なぜなら私がそういう人生を歩んできたんで。ああ、そうですよね。別れたからってこっちに来るわけではないっていう。別れたからっつって俺のこと好きになるわけじゃない。はい、あの別にあの別れたからってじゃああのこっちでいいやとはなかなかならない。どうすればいいの？だからあのこの楽しいね関係を続けつつ、何か別に新しいものがあればそれにあの飛びつく脚力は鍛えておくっていう。俺も彼女できたんだ。したらその瞬間にあのチクチューンじゃないですか、なんかこう何かがねチクチューンでしょ。なんか何かが動き始める可能性が、彼女私はみたいな感じになる可能性もあります。君にはずっと付き合ってる彼がいるじゃない。俺のこと好きになることないんでしょ。チクチューンそうなるかなっていうね。でもそれおすすめするの、生産に。いやいや、まあ、だからいい人いれば、あ、でもそう彼女がいるとその、好きな人に対しても余裕が持てると思うんで、今とか多分ね、なんかあのよかったらお願いできませんかねみたいな感じがずっと続いてると思うんで、そうね。そうじゃなくなるとあの関係もちょっと対等な感じになって、まあ、よりいい友達関係になる可能性があります、ね、というのも なぜそういうねその話をしてるかというと、はいはい、恋愛事情について少し焦ってますっていうふうに言ってるからね、せいさんはね。
まあ、周りにいい人いないんだったらもう普通に、なんか出会い系サイトでも登録してみたら。とにかく彼女は来ないわけね、総具さん的に、ね、このままでは多分来ないそうな気が、急に、まあ、でもだからといってそれで当て馬のようにね、何かこう好きでもない人、もしくはちょっとぐらい好きな人と付き合うっていうこと、そんな器用な人じゃないでしょう。まあでも出会い系サイトで何人か会ってみたら、出会い系サイト進めるね、でもほらなんかあの婚活サイトでもいいんですけど、そしたらあやっぱり彼女が良かったわなのか、あそれも、ね、意外にいい人って世の中にはたくさんいるんだなになるかもしれないし、要するにフェラーリ買ってみたらって言ってるわけね、俺ね。そう、まあ、試乗してみたらっていうね、試乗だけじゃなく、もう買えよって言ってるわけね、乗ってみたらなんか分かるかも、行けば分かるさって猪木さんが言ったみたいに、そういうことなわけね、バカ野郎っていうことですから、やっぱり、そうか、ちょっと考えるわ、じゃあ俺も本当にか、これで買ったら面白いな、じゃあ、せいさん、焚き付けますかね、私もね、もうお願いします、焚き付けてください、せいさんのリクエスト、ジャズとヘップアンと君と。好き。地底人ラジオはダンロップの提供でお送りします。さあ今夜はですね、非常に嬉しい未来への約束があるということで、結構直近の、未来への約束から、ね、素晴らしいお知らせがあるので、これ福山さんの方からお願いいたします。この10月から地底人ラジオのネット局が一挙3曲拡大決定。やりましたね。渋谷のコミュニティ FM 渋谷のラジオから2018年にスタートし、2021年9月時点で19局ネットだった地底人ラジオ、なんとこの10月から3曲加わり22局ネットに拡大。いや、来ましたね、来ましたね。まずはそんなとてもありがたいお約束をしてくださったこちら、宮城県は TBC 東北放送さん、東北2軒目2軒目という RFC ラジオ福島に続いて東北2軒目でございます。ラジオ局編成業務部の方から番組サイトのメールフォームにお問い合わせいただきました。またこれがいわゆるあのDM ってやつですよ。本当にこれでいいのかなと思いながら、大丈夫かこのページとか言いながら、こうやっぱり DM いいね。本当に来るもんですね、これ。来るもんだね、開けとくとね。ネット局したい方はここからメッセージを、来るんですね、これ。嬉しい、ね。TBC 東北放送さん、ありがとうございます。ぜひちょっと近くお電話でお話しさせていただければと思っております。そして続いては、どこだ次は沖縄県は。ROK ラジオ沖縄。なこれで総口さん来ましたな。なんと九州王国完全フルネット完了。九州は我々の手中に今落ちたな。いやいやいや、まあでも沖縄はなかなか難しいっすよね。ついに来たと。来ましたよ、ありがとうございます。 ROK ラジオ沖縄さん、アミューズ、はい、企画営業部の田瀬さんが営業を持ち掛け決定。田瀬くん、ありがとうございます。田瀬さんどんな人でしたっけ。もともとポルノグラフィティのマネージメント。ああじゃあ絶対私知ってますね。知ってますよ。ああそうかそうか。その方が、あのこういう番組あるんですけどって沖縄の、ありがとうね田瀬さん方に。そしたら向こうもナンクルナイサー。いやいや大丈夫か、ナンクルナイサーで急にネットしてもいいさみたいな。花が咲いたら実がなるさ、そういや霊障が言ってたもん。これでついにビギンの皆さんも聞くことができるよ、つながるさ、ね、これでビギンとやっとつながるさ、ね、もともとつながってるけど、うん、そしてもう一つ、新潟県はBSN 新潟放送さん。こちらはですね、はい、DSP 新入社員時代の先輩のご縁で決定と。すごいですね、なんかもう何でも使っていくっていういつも飲みに連れ出してくれていた元アミューズの先輩で、その方は今新潟放送で社内ベンチャーの会社の代表になっておられると、でネットの相談を持ちかけたところ編成に働きかけてもらって決定と。いいじゃない、すごい DSP さんでかしたっていう。 DSP これが営業じゃ。いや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 、すごい。元アミューズの方、
そうなんだね。それ福山さん知ってるんですか。俺知ってる。いや直接は接点ないと。あ、そうなの。あ、そうですか、はい、いやこうやってね草の根ですよ。やっぱり元ね アミューズをね辞められた方も全国に散らばってますから、そういう方々のそう、ね、だメールフォームを開けておくことによって届いた DM、うん、それとアミューズの企画営業部の田無さんから営業を申し掛けていただいて、ね、そしてさらには DSP の元先輩の方に相談したところネットが決まったと。やっぱこれねズバリ言ってもいい。お願いします。ネット局は人だね。はあ、やっぱ人だね。人が人に話をして人と人がつながったんだよ。はあ、いやそうじゃないとだって渋谷のラジオ1局からこんな22局に広がっていかないですもんね。22局ですよ。今回のネット局拡大によって31都道府県で聴取が可能になった。電波で言うとね、ま、ただやっぱりまだやっぱ10以上のあと16、あまだあと3分の1ほどはね。はい、そう聞くとなんかちょっと悔しいな。あ、急にさっきまでの祝勝会ムードが急になんかなんだこれからのね。あと16もの地域からまだオファーが来てないの。まあまあそれでも聞けるところもあるでしょうけどね。特にどこ薄めなのは。まだ東北ですね。東北まだね2軒目ですから、ま、広いからね、あ東北って。でも秋田は宮城の電波結構入るんじゃないかな、ね、青森も北海道の電波が半分ぐらい入ってる。あ 青森も結構北海道入るんじゃない。岩手だね。じゃあ全くまだ届いてないところで言うと岩手の方々には地底人ラジオ何それ。岩手の皆さん、いやいやごめんなさい、あのいやネットしてないとこにこうやって電波で話しかけるって岩手の皆さん、正気の沙汰ではないですよねこれね。もうやっほー海賊電波ですよねこれ。やっほー、いやいやいやまあ岩手はまあいろいろ有名な山もありますから、そこに向かって今東部の里岩手にはまだこれ、ね、ちょっと岩手さん岩手ね、まあまあまあでもそのネットでねインターネット上で聞かれてる岩手の方もいらっしゃると思う。あとアプリで聞いてる方もいる。これあれよリスナーのあなた、あの別に俺たちだけが働きかけるっていうルールはないのよ。リスナーの方から働きかけてもらってもいいのよ。リスナーの方もなんかあの今ねお菓子ボリボリ食いながら聞いてる方、お菓子を持つ手をやめてそれで、ね、例えばその岩手の ね放送局なんかに送ってみたらいいじゃない、うん、いいじゃない。送るなとは言ってない。言ってないよ、ね、俺たちだけに俺に任せろとは言ってないよ、ね、え俺が頑張るからまだ聞いてれば聞いてくれてればいいとかじゃないんですよ。いやいやむしろやってほしいのよそういうこと言っちゃったけど今 ね、 ねえ、うん、まあでもそういうこともあるみたいですよ。各放送局に。あ、そうですか。皆さんからネットして、くれませんかっていうのも来ていたっていう。今回もね、そあの新潟とか新潟ほらあずっとリスナーの声も熱心な声も届いていた中での今回営業って。ありがとう。じゃあ、まあ、要するにその現場からも上からもそしてリスナーからももう全方位でこう当たると OK 出やすいよってことね。もうがっちり周りで固めてね。固めてね、あれネットしてないってなんか恥ずかしくねえぐらいのとこまで固めていただいて今このラジオ界で地底人ラジオネットしてないってなんか相当遅れてるんじゃねみたいなところまで。これやばいよね。やばいよこれ知っとかないとみたいな。あそういう感じをつ醸成していく。そうね、同調圧力ってやつですね。いわゆるね。いやまあまあその言葉使うとなんかあんまりいい意味で使わないですけどなんかね。地底人ラジオ10月からはですね全国22のラジオ局配信媒体をネットしてお送りします。し、うん、引き続き番組を可愛がってくださる放送局からのお声掛けお待ちしております。お待ちしております。福山雅治と総口昭久の地底人ラジオ、これを聞けば君も今日から地底人である。メールいただきました、うん、北海道札幌のりのちゃんは31歳、会社員、うん、女性の方、クリエイティブ職ですって書いてます、うん、HBC 北海道放送で聞いていただいております。 HBC 北海道放送でお聞きのりのちゃん皆さんこんばんは、まあ、と、ましょこんちでじーんこんちでじーん。以前の放送で眠りにまつわる商品開発のお話されていました、うん、毎朝起きるのが嬉しくなるマシャのこだわりをたっぷりと詰め込んだ
肌と髪に優しい枕カバーをぜひ開発していただけないでしょうかと。肌と髪に優しい、ほほ、枕カバー、うん、これから始まっていくその、ね、ツアーで万が一マシャの目に一瞬でも、ね、私が映った場合に備えて少しでも可愛くなりたいという思いから。なんて可愛い考えだりの、ね、まさに今自分磨きを頑張っているところですと。可愛いよりの、ただ ここ1年ほどはね、多分そのコロナのこともあるんでしょう。美容に関してはサボり気味になっていましたと。ダメダメ、ね、失われた美活時間を取り戻すべく眠っている間も美意識を保つため、うん、美に対する意識が高いマシャがプロデュースする枕カバーが実現すると嬉しいですと、日々の生活のお守り、そして毎日の味方になること間違いなしのアイテムだと思います。ぜひよろしくお願いいたします。こういうのってあるんですか、髪と肌に優しい枕カバーっていうの。まあ多分その素材的なもんなんですかね。その通常はコットンじゃないですか、はい。まあ、それが例えばほらパジャマとかもそうですが、なんかシルクとかとかですかね。でもただシルクだと多分その気楽に洗えるのかみたいな。あ、でもね、結構その気楽なシルクありますよ。あ、とかだと気持ちいいでしょうね。うん、うん、あ、ちなみにね、今DSP さんからピットこれどうですかって来たんですけども、実際にそういうのを発売しているメーカーさんもあるみたいですね。それはね、シルクとコットンよりもではなくて、なんかキュプラとか言われてる、うん、天然繊維の優しさと化学繊維の機能性を備えた天然生まれのハイブリッド繊維、うん、まあ、例えばそういうものもあったり、うんうん、あとやっぱりまあコラーゲンだったり、なんか大豆イソフラボンだったり、シルクアミノ酸だったり、ビタミン E だったり、そういったものが多分こうなんか練り込んであるとか、なんかそういう感じなんですかね。作ろう。お、来ましたね、うん、うん。枕カバーでも、枕のこれまたほらサイズがあるから、あ、だったら今なら枕カバーを10個買うと枕が1個ついてくる。あ、中身がね、あ、なるほど、枕逆だな、10個も買わない、いらないね、10個もまま、枕2つ買うと枕カバーが4つついてくるって方がいいのか。そうですね、洗ってる間にね。枕作りか、これまたハードルあるね。結構みんな枕は素材からね、いや素材なんてもう無限にいろいろありますから。でも一個基準としては、その時代的なサスティナブル的なことであるとか SDGs 的なことを一個こう基準にすると、まあ狭められますよね、方向性は、選択は。でも枕っていうやつだけだとどうでしょうか、その幅がさ、使う幅が枕しかないじゃないですか。あ、まあ、なんかよく見たら、あの 美髪にはなんかナイトキャップみたいなのっていうのもありますよね。なんか、あ、そうなんだ。ギュッてかぶるよね。あれはね、作りますよ、おそらくアイマスクは。ああ、ですよね。僕はもう昔ホテルで福山で作ったアイマスクが、自分で作っといてなんだけど、すごい気に入ってて、枕カバーもいいんだけどアイマスクは作らせていただこうかなと思っていますよ。あ、それだから、あのグッズ良かったなと思ってる方もいらっしゃると思うんで、いいんじゃないですか、うん、もう一回作ってね。やっぱこう地底人ラジオなんで、まあ、夜帯のラジオなんで、こう眠りっていうのはまあ一個テーマとしてあっていいかもしれないですよね。はいはいはい、ちょ、検討します、はいはい、変わっては続いてこういう、メッセージも来ておりますと、うん、東京の北区吉武48歳って。吉武48歳になったんだ。吉武も50歳近づいてきましたね、もう ね、 ね、インター FM で聞いていただきます、はい。マシャコンチテージェーン、コンチテージン、先日マーシャの睡眠に関する話題がありましたが、うん、睡眠に関するいくつか番組オリジナルの商品の企画を吉武考えてくれてると。ほうほう。まず最初に浮かんだのが、寝るときに着る寝巻き、まあ、ずばり浴衣ですと、うん、肌身離さずこの浴衣を着ていることで、まさにマシャが守り神となり、マシャが守ってくれて、マシャが夢に出てくるかもしれないというワクワク感も湧き、安眠効果が期待できることだと思います、うん。次に考案したのは、枕元に置いておきたい電気スタンド。寝室の部屋の明かりと睡眠は密接な関係があると思います。そこで深夜に放送している夜と密接に関係のあるこの地底人ラジオが、番組ロゴ入り電気スタンドを開発。スタンドには明かりの調整つまみやボタンだけではなく、タイマー機能も完備。セットすることで寝入りしたあたりでライトが消えていったり、起きる頃に明かりがついたりする機能もついていたら便利だと思いますと、うん。夜中に一度はトイレに起きる40代の私には、部屋の明かりは必要不可欠、うん。足元を照らす程度の薄明かりが欲しいものなので、電気スタンドがあると超便利。アラフォーからミドル世代以上に需要があると思われますと。さらにもう一つ、考案したのは、寝室内に置く芳香剤、うん。
寝室内の香りと睡眠も関係があると思います。番組内でどの香りが睡眠時に合うかをいろいろ試して検討し、一番睡眠に合った香りの芳香剤を開発、地底人ラジオ独自の芳香剤を商品として販売するというプラン、いかがでしょうかと。はい、ありがとうございます。香りに関してはこれクスノキの香りを開発しているので、癒されますね。寝室とか、まあ、玄関下駄箱どこでもいいんですけども、そういったルームフレグランスとしてのクスノキは結構いいと思います。それは、うん、あのほら櫛みたいなやつ刺すじゃないですか、ルームフレグランス最近。あ、はい、あの当たり櫛みたいな、あの棒みたいな、まあまあそれそうね、あ、当たり櫛をこう引くやつみたいな、ね、ああいう、ああいうありますね、はい、ああいうのはすぐできると思う。あ、いいじゃないですかね、あれは、うん、で寝巻きってさ、寝るときに着替えなくない、今って。そう、まあね、あの、もう部屋着のまま寝ちゃうっていう、ね、T シャツになんか短パンみたいなやつも寝ちゃうとかね、ジャージみたいな。ね、部屋着はね、いいの欲しいよね。まあ、ただやっぱりあの T シャツとかと違ってやっぱ枕カバーもそうですけど、やっぱ何個も買うってなるとそれなりに値段するなみたいなんで、それで結局ね、1個買って着ると次の日また T シャツ戻って結局めんどくさくて着なくなるとかってよくあるんですよね、これ。どういうのが欲しい？俺やっぱりね、セットアップの、うん、例えば生地がパイル地とかでもいいんだけど、セットアップでパンツの丈は普通に普通の長さ、七分とかだと結構ね、あの足首冷える派なので、まあ割と普通の長さで、で上はパーカーだと寝るときにあのゴリゴリ、そうなんですね、ゴワゴワするので、パーカーよくありますけどね、パーカーじゃなくって、うん、まあ、ちょっとカーディガン系なのか、カーディガン系の何がいいかって、あのちょっと例えば秋とか春とかってエアコン入れるにはちょっと寒いなとか暑いなとか、うんうん、季節ってあるじゃないですか、間の季節、うん、その時にカーディガン系 の、 あの部屋着でありパジャマであるみたいなやつ俺も持ってんだけど、ボタン1個だけ止めたいんですよ。あの全部止めるとちょっと苦しいんで、1個だけ止めてると、あの寝返り打っても着崩れないんで、うん、そうしてますね僕。で1個買ってるのがあるんだけど、総具さんおっしゃる通り、あのやっぱ洗うからね、そうこうしてるうちにそうじゃない、なんかまた T シャツ1枚に捨ててこうみたいな形になっていくみたいな、はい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 、やっぱあんまりあれだよね、俺たちも50超えて年取ってきてさ、部屋着がだらしないと年取ってくると本当にだらしない人に見えるよね。まあ全てがだらしなくなっていきますからね、人間としてこうね、年を取っていくとね、ちょっとなんか部屋でもちゃんとしてたいみたいなとこがやっぱあって、うんうん、だそういう意味での部屋着、そういう意味でのワンマイルウェアっていうのはちょっと欲しいなと思ってます。なるほど。でスタンドに関してですけど、これいわゆるこう電気スタンドってもう僕は使ってないです。ちっちゃい、よくレストランとかに行くとさ、おもちゃみたいな低い、背の低いろうそくにさ、高さ1センチぐらいので、半径5センチぐらいのろうそくとかあるじゃん、はい、もう使い捨てみたいなやつ、はい、あれの電気のやつ、ダミーのさ、こうあの炎の形みたいにこうついてて、で光がゆらゆら揺れる、なんかどっかでもらったんだよね、なんか、いやいやいや、なんかもらったこれ便利だなと思ってそれ使ってんだけど、うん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 、そういうのいいかも、まあ、で、まあ、機能をつけてもいいし、つけなくて、まあ、ラジオをつけてもいいし、まあ、つけないで本当にライトだけで、可能であればなんかこう携帯でアプリ接続とか携帯でオンオフできるとか、 Bluetooth 機能とかついてると便利だなと思うんだけど、no。あの、まあ、席ありますよね、あのいわゆるスマート家電と言われているもので、うん、アプリとかであの明かりとかをね、うん、あの調整できたりとかってね、なんかこう寝ようとしてるのにこうそのちっちゃなルームライトをパチって消すのがなんか手間で、なんか携帯のままそのままもう携帯でオンオフできるみたいなとか、うん、まあ、ちっちゃい明かりっていうのは僕もあの部屋で使ってるので、うん、それはまあ便利ですね。まあまあ、地底人家族で色を地底人家族発行するっていうやつを作ってもいいし、あとそれとはまあ、あの関係なくね、ちゃんとこうもうちょっとあの、はい、あの何これ変なのってこうこの変なの何って人から言われないで済むような手に取りやすいものももちろん考えますけど、はい、じゃあちょっとまあ引き続きね、なんかあの募集します。でこっちはこっちでその作ろうかなって思うアイテム案を
いくつか出すし、うん、でリスナー的にこれ作ってほしいなっていう、まあ、眠りにまつわるものだけじゃなくてもいいですよ、うんうん、送ってみてください。地底人アットマークしぶらじ .com 地底人アットマークしぶらじ .com まで、あなたの地底人ラジオで作ってもらいたいグッズアイテムお待ちしております。福山雅治と総口昭久さんの地底人ラジオ。横浜市整体師のアスカちゃん、最近店長から魂がない、エネルギーがないって言われたんだって。え、魂がない？魂がないって。でもアスカちゃん大丈夫、大丈夫だよ。アスカちゃんは頑張ってるよ。墨田区会社員、都内スタジオでミキサーやって、お、スタジオでミキサーやってるあやちゃん、連日パソコンのキーボードを叩いての編集作業も大変なんだって。いや、僕パソコンのキーボードすごい、毎日遅くまで僕をいじってのお仕事お疲れ様。何これ？ね、ソグさん、これ何、何をやらされてんの？僕たちは今波さんに操られてるって、我々がね、これは今波さんが返してんの？ほら、あの、いわゆる、リビドーが全開じゃない時点で、小原さんではないっていう。リビドー。リビドーをぶつけ、生のリビドーをぶつけてくるもんじゃない、あ、じゃあこれは小原さんじゃないなっていう。それにしても内容が、なんか、薄くないですか？それにしても。大丈夫ですか？大丈夫ですか、これは。妖精パーソナリティ、マサールさんに褒められたーい。この番組やっぱり小原さんなのか今波さんなのかで、このコーナーが全然違ったコーナーに、そうですね、小原さんのやつはちょっと長い野蛮がいつもありますからね。来ております。はい、熊本県菊池市ののんちゃん37歳自営業女性の方、 RKK 熊本放送で聞いていただいております。 RKK 熊本放送でお聞きの皆様、のんちゃんこんばんは、まあ、褒められたいね、要するにあなたに褒められたいのね、妖精、はい、パーソナリティに。そうです、そうです。コンチ帝人と、コンチ帝人毎週土曜日いつも楽しみに拝聴しております。実はこの1年、50歳を超えられてもなお努力され、変わらずに輝く姿を保っていらっしゃる福山さんを見習って、うん、仕事に家事育児に励みながら、わずかな合間を縫って日々ウォーキング筋トレ食事改善に励み、うん、この1年で体重を10キロ減量、減ったね、体脂肪を 10% 近く落とし、うん、ラーメンファーストフードの誘惑にも打ち勝ち、黙々と頑張り続けてきました、うん、周りの人や久しぶりに会う友人は、痩せたね、頑張ったねと褒めてくれますが、うん、褒めてほしいはずの主人は全く褒めてくれません。それどころか、頑張ったね、痩せたね、まあまあその服いいねなど全く言われたことがなく、うん、上がる予定だった自己肯定感が下がったまんまですと、うん、そこで妖精パーソナリティ正原さんお願いあります。いつもウォーキングコースにしている公園の芝生の中から突然出てきていただくのに、地面からガバーっていう妖精が芝生からドゥブーって出て、何の生き物なのこの妖精は。ねえ、褒めていただけないでしょうか。妖精パーソナリティマサールさん、褒めていただけたら、たとえ主人に褒めてもらえる日は来なくても頑張り続けられると思うんです。毎日朝5時に歩く人なんてあなたくらいだよ、かっけえ、マジかっけえみたいなね、何、全く流行らなかったジーンズが履けるようになったの、いいじゃんいいじゃんとかね、もう筋トレマニアになっちゃおうね、目指せシックスパック、お腹でも割っちゃおうといったハイテンションな感じで、もう芝生からブワーって出て、もういきなりハイテンションな感じで褒めてもらえませんかと。もうこれ設定がそうなってるだけで、はい、もういきなり始まるんだね、これ書いて、これしかもね、これ書いてあるセリフで言うと、あの妖精こと、その福山さんがもういきなり最初から最後までハイテンションで一人で喋りまくるっていう導入の、なんか総口さん、ある日いつものようにみたい な、 なんかちょっとその導入があって、まあ、編集長はまあ音楽がこうなってると、はいはい、なんだろう、サザエさんとか、ほら、あの日常のこうほのぼのした時に鳴る BG あるじゃないですか、タカタカタン、パパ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 パみたい な、 なんかそういうのがあって、はい、じゃあそれがあったとして、いきましょうか。では、熊本県ののんちゃんからの妖精パーソナリティ正治さんに褒められたい言葉たち。
今日も毎日日々のねウォーキング、これが大事なのよね。その結果10キロ痩せたし、体脂肪率も 10% 落ちて、友達から褒められるし、でも一番褒めてほしい旦那は全く私に無関心だから、もう本当腹立つわ。誰か褒めてくれないかな、本当にな。あれ、なんか目の前の芝生がなんかあそこモコモコしてるけど、どうしたの、あれ、なんか傘、あれ、どうした、なガサガサ、何がいんのあそこ、え、何、ガサササ、どうした、え、何、ぴょーん芝から出てきて、バシャシャシャーン、いやいやいや、なんだそれ、のんちゃんのんちゃんグッボーニングベトナム、いやいやいや、ベトナムでしょ、それ、グッモーニングのんちゃん僕だよ、僕のんちゃんだけの妖精トレーナーだよ、え、グモ今朝も5時からウォーキング、あなたの頑張りバッチグーウエストくびれたスタイルグー筋トレ続けてフッキンググーシックスパックなお腹がグー千葉から飛び出てマシャシャシャすごいな、いいじゃんいいじゃん、マジかっけ、さあ頑張ろう、さあ歩きましょう、あと3キロ歩きましょう、あと2キロ、あとラスト1キロ、はい、頑張ります、はい、あと500メートル、あと100メートル、さあここからあと10キロ追加こっからです、こっからこっから、ナイスウォーキング、ナイスウォーキング、いやー素晴らしい、これで履けなくなっていたジーンズも履けるようになりましたね、すー素晴らしい。ここまで全部書いてありますからね。そうですよね。これ書いてあることを基本的に読まれた。書いてあることを読んだだけです。でこの後が福山。かっこ福山って書いてますね。じゃあのんちゃん、あとはそのプロポーションを維持する方法もアドバイスしようかな。これなんで俺がここにいるの？もうね、いや、ま、なんで？とにかく自分の、夢を全部詰め込んだっていう、ことになる。だってさ、のんちゃん、なんの設定もなく、急に、福山って、かっこ福山って書いてあるのよ。いや、もうだからこののんちゃんも、飛び出てマシャシャシャーンとか書いてる時点で、ちょっとおかしくなってるんですよ、多分ね、なんかもう。しかも、イケボで話してって、もう、書いてあるんです。フリーでこれ、振られてるからね。福山としてはフリーでっていう。そのプロポーションを維持する方法、アドバイスしようかな。ズバリ、言ってもいい。筋肉。筋肉。そんな感じで、のんちゃん、これからも頑張って。芝から飛び出てじゃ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 のんちゃん、また明日も朝5時にここで待ち合わせだよ僕のんちゃんのためにまたまた芝生に埋まって待ってるからね、じゃあね、芝に帰ってマシャシャシャバイバイこれはこれやばいですね、のんちゃん。これは面白いのか？わからないですけど。まあ、でも真面目な話を、体作りの話でさせていただくと、はいはいはい、やっぱ筋量がないとなかなかこう厳しいですよ。体型を維持するっていうのはね、特に女性はね。ただゆっくりウォーキングしてるだけだとなかなかやっぱり痩せない。痩せないですね。やっぱりその筋量がある程度あって基礎代謝何にもしてなくても。エネルギーが消費されていくっていう、うん、まあ言ってしまえばその効率の悪い体っていうのが燃費悪くするっていうんですよね、うん、燃費が悪い体っていうのがその痩せやすい体になるので、理想はだってね何食べてもいい状態で体が締まっていくのがいいわけじゃないですか。アスリートなんてもう食べても食べても別に全然太んないっていうね。運動し続けてますからね、うん、ただまあそういうわけにもいかないのでお仕事もやられてるし、なのでまあ筋量を増やすトレーニングを、まあ自重トレですかね、まあトレーニングどこか行かれてるんですかね。どうなんでしょうねこれね。まあビッグスリーですよね、基本中の基本です。大胸筋、うん、そして背中、それと
お尻ですね、お尻とか太ももの辺りの筋肉を増やしていくことによって代謝のいい体になっていきますから。でそれとその食事ですよね、まあ糖質はなるべく少なめにしながらも、そうは言っても多少は取ってもいいし、取らないと続けられないし、あとあれがいいですよね、ジムの、あのトレーナーも言ってましたけど、やっぱ塩麹使うのは結構いいみたいですね、あの鶏肉とか、塩麹に少しつけて焼くと、まあ、鶏肉なんかそう食べやすくなるし、味も美味しいし、あと鮭なんかも美味しいし、あと僕はやったことないけど色のついた炭酸飲料水あるじゃないですか、それでその肉を浸して焼くと甘み旨味が増すって言ってました、ね、ジムのトレーナーの方。ただそのトレーナーの彼は体重がね、身長は僕よりもちょっと低いんだけど体重が80キロ台で、でも顔もすごいシェイプされてるし、まあ、筋量がすごい多いんで、がっしりしてると、でも T シャツ着てると全然 T シャツ1枚だと全然分かんない、まあ、筋肉はすごく筋量多いんだけど、で1日鶏肉 800g 食べるって言ってたの。よく食べれるね、どうやって食べてんのって聞いたら塩麹で食べてるって。味もいろいろ変えながら、まあそこまでいかなくてもいいけれど、まあタンパク質は今そうね、37歳女子だと、まあ、100取れると嬉しいよね、通常50とか60とかと言われてんだけど、 50g とか 60g と言われてんだけど、ちょっと少ないと思う、やっぱ 100g ぐらいタンパク質取れるといいですけどね、マシャシャシャーンでした。はい、このコーナー褒められて癒されたいあなたからのメールお待ちしております。理想の褒めシチュエーション、台本なども書いて送ってきてください。書いてくれた方があなたのもとに妖精マサールさんが舞い降りる確率がギューンと上がります。待っております。メールいただきました、陽子さんは、これ広島の方なんですかね、女性の方、RCC 中国放送で聞いていただいております。 RCC 中国放送でお聞きの陽子ちゃん、皆様こんばんは。まあと、桃の季節になりました、今1箱桃8個入りで980円で売ってます。え、そんな安いんだね。えこれなんだろう、清水白桃っていうのかな。そうだろうね、ねえ、熟しても色は白いままなんですがと、柔らかくてとってもジューシーですと、ね、とっても美味しい桃ですよと、桃はこれ以外考えられません、以前コークキッチンで紹介されていたレシピ、ザ・ピーチケーキを作りました。お、生桃で作るピーチケーキですね。あ、いいっすね。はい、そんな幸福キッチンファンのあなたにお知らせ、福山雅治の幸福キッチン第3弾配信決定。ファンクラブブロス発足30周年記念としてお送りしているんですけど、なぜこの時期に第3弾を配信開催しようかと、どういう思いでなのかということを改めてご説明させていただくと、もともとはですね、このタイミングで稲佐山ライブ去年ねやる予定だったものが今年に延期され、今年やるつもりだったんですけれど、これが、まあ、どうしても中止せざるを得ないと、このコロナの影響においてね、またいつかね、このコロナがしっかり落ち着いて、もう大声で歌えて、タオルも回せて、マシャーという叫べてという状況がやってきたら稲佐山やりましょうよという思いで中止させていただいたんですが、まあこの時期にね、もう去年からずっと予定を入れていたと、稲佐山だと、もうこの時期を楽しみにしていたという方もブロスの方多くいらっしゃるであろうということで、このタイミング、この時期に黒柳徹子さんをお招きした航空キッチン第3弾をぜひ開催させていただこうという思いで配信番組航空キッチン第3弾作らせていただくことになりました。でこの航空キッチン第3弾ですが、こんなメニューになっております。今回はスペシャルゲストに、先週もお話ししましたね、黒柳徹子さんをお迎えしてお送りします、はい、オリジナルフルコースで徹子さんをおもてなしいたします。どういうフルコースなのかって、事前にね、徹子さんに DSP の方から取材に行ってもらって、はいはいはい、まあ、その徹子さんの今マネジメントをやられてる方に、今どういうのがお好きなのか、どういうことに気をつけていらっしゃるのかとかっていうヒアリングをさせていただいて、はいはい、でそのヒアリングをもとに私と料理研究家の浜内千奈美先生とですね、アイデアを出し合いまして考えたフルコースでございます、はい、まずお野菜、今回は
30品目でも過不足なく取れるようなサラダを考えております。そして、2品目がパスタでございます。で、パスタは僕麺から手打ちしますから。これ何回か練習をしました。まずその手打ちパスタ、そして、メインディッシュがお肉です。 お肉こちらですね、純血和牛というお肉を私用意させていただきます。三島牛。そうなんです、三島牛というやつなんですよ、まさに、うん、その山口県は萩のですね、あの方のこう沖合40キロのところにある三島という島、うん、その島にいる固有種なので外来種との交配を免れて今も純血和牛として残ってるんですけど、実は独自のルートでですねこれを手に入れました。そう簡単に普通売ってないですもんね。いや売ってないです。この時期に合わせて食べようと思ってもそんなもんじゃないですね。いやそういうもんじゃないです ね、 ねもう三島牛純血和牛、ね、こちらをちょっとご用意いたしました。お肉好きなんですよ徹子さん。あ、やっぱりお元気でいらっしゃる方って、ね、ちゃんとしっかり食べてらっしゃるんだろうね。そうなんです。徹子さんへのスイーツは今流行りの、うん、マリトッツォを作らせていただきます。聞いたことあります、ね、第1週目が9月25日の土曜20時からですけども、第2週目が10月2日土曜20時からは福山流ハイプロテインフード編、うんね、こちらの引き続き徹子さんとのトークで徹子さんの思い出の食事をですね、我々幸福キッチンスタッフが再現しながらプラス福山雅治的ハイプロテインフード、まあ今日先ほどもお話しさせていただきましたけど、やっぱりこう筋肉が多めにあった方がいいボディシェイプしやすくなるので、はい、まあ、筋量を増やすということで日常的に高タンパクな生活をするということがまあベースになってるんですけど、うん、僕の食生活のこのハイプロテインをですね今回またちなみ先生とご相談させていただいて、1品目はですね長崎のしっぽく料理の名店からインスパイアされた高タンパクの鶏のもも肉と私の好物であるぎんなんやアナゴなど食材がたっぷり詰まったハイプロテイン茶碗蒸しでございます。ほう、うまそうですね。高タンパク長崎風茶碗蒸しでございます。美味しいですよこれ。2品目こちら、高タンパクである鮭ですね。でまあこれ普通にやるとね、あの塩麹でささっとっていうのでいいんだけど、うん、まあ、これはまあちなみ先生とちょっと追求しまして、秋鮭のブレーゼ、ブレーゼ、これちょっと作ってみます。ぜひお楽しみに。秋鮭のブレーゼで、スイーツ、スイーツはですねこちらマリトッツォで今季節の桃を使ったザ・ピーチマリトッツォ、これもねいいと思いますよ、うん、これもテストしますから。さらに後半部分ではですねファンクラブ会員限定ブロック、各配信会の未公開メイキングカットと、ツイッター上でファンのあなたから随時寄せられている幸福レシピの実食のコーナーもございますので、ぜひお楽しみに。あなたのメニューが使われるかもしれない、採用されるかもしれない。幸福キッチン、チケットの方は配信媒体であるピアライブストリーム、ね、ピアライブストリームの方で、チケットの購入が可能でございます。幸福キッチン第3弾は9月25日土曜20時から第1週目、第2週目は10月2日土曜20時からです。黒柳徹子さんがゲストです。ぜひご覧になってください。サラダサラダ、福山雅治と総口昭久の地底人ラジオ。さあエンディングのお時間です、はい、お知らせスケジュール確認です。 We are Bros ツアー2021-2022 開催決定しておりますね。え本当に皆さんの熱意情熱というものを感じております。ありがとうございます。何かしらその取れなかった方々にできることっていうのはあるのだろうかっていうのは引き続き協議していきたいと思っております。まだですねプレイガイド選考であるとかイベンター選考であるとかっていうものもございます。そして最後は一般発売というものもございますので、チケットのお知らせっていうのは引き続きしていきますし、詳細の方はウェブサイトの方で確認してください。福山のオフィシャルウェブサイトの方でよろしくお願いいたします。未来への約束、プロミスフォードフューチャー、河
買わさせてください。幸福キッチングッズ第3弾発売決定でございます。この第3弾の中で使用させていただいておりますお箸作らせていただきました。箸はですねブラックとブラウンでございます。で箸置きもセットになっています。そしてカップね、こちらもですね2色展開でございます。ネイビーとホワイト、あとキャニスター、これは調味料とかを入れたりするやつですね。ウェブサイトアスマート等でご覧になってください。福山屋でございます。こちらはね長崎の変プロジェクト猫キャラクターフリーダウンロード開始しております。まあ、何でもいいんですけれども、その新商品製品のパッケージや店頭のポップ、リモート会議等々、さまざまな地域活動の PR などなど、長崎県の新たな変化や元気につながるような取り組みに自由にこの猫から使ってみてください。皆様の楽しいアイデア歓迎しております。募集しております。ダウンロード方法などはですね、詳細は長崎の変プロジェクトサイトをご確認ください。で今日はね、総さんの、はい、枕であるとか、はいはいはい、グッズのお話、地底人グッズのお話、うん、地底人アイテムのお話させていただきましたけど、総具、はい、さん的ななんかこう、こういうのを作りたいな、欲しいなとかない？いや、最近その北区吉武さんが言ってたんですけど、その、うん、いわゆる、枕元の明かりみたいな、うん、最近ありますよね。なんか寝る時には徐々に暗くなってって、起きる時には太陽の光と同じような光を出すみたいな。起きるとき暗く、起きるときに暗いまま起きてたいんだけど、暗いまま起きたいんだけど、でもなかなか人間それで起きられないんで、太陽の光と同じものが顔に当たるとやっぱ人間で起きちゃうんですって。やっぱりですっきり起きられるっていう。そうなの？なんか、はい、無理やり起こされてるような気になっちゃうんだけど、まあまあでもほら、まあ、多少で無理やり感はあるかもしれない。でも起きた後に太陽の光を浴びると体がパチンとリセットになるっていうね。はい、なるほどね。だから寝るときにはその太陽みたいな形をしてるん で、うん、でそこにスピーカーとかをつけていただいて、うん、で寝るときは徐々にこう消えていきながら福山さんの妖精の声で褒めてくれるっていう、ね、頑張ったねでもしくは福山さんのイケボでちょっと頑張って見てるよみたいなのがあって、こう頑張ってるよ、そうそう、でそれで気持ちよく寝て、起きるときは太陽の光とともに私が焚きつけて起きかーって言って起きますっていう。もうなんか無理やりだよ、どうかなと思う。そうね、そのお休みグッズとしてのこう、何だったっけ、この間流してた音楽。はいはい、ヘミシンク。ヘミシンクだ。ヘミシンクか。お休みポエムみたいなものね、はあ、音だけだとなんかなんじゃないですか。はい、それにだからそのジェットストリームじゃないけれども、はい、福山雅治のね、早く寝ないと。あ、NIGHT で早く寝ないと。寝ないと。まあ、そうじゃないかもしれないけど、まあ、福山さんのグッドナイト。はいはいはい、グッドナイトポエム、はいはい。グッドナイトトークなのか。はいはい、今日も頑張ったねっていう。もう全肯定してくれる。全肯定。いいですね。もう批判とか意見とか一切しない。うん、とにかく全肯定してくれる。何も悪くないよ。君自身がちょっと間違ったかな、失敗したかな、言い過ぎたかな、悪いことしちゃったかな、そういうこといっぱいあると思うけど、うん、全然そんなことない。うわ、言い過ぎ。すげえ全肯定だ。1ミリも悪いとこないよ。うわ。逆になんか何悪いことしたっけって気持ちになってくる。なんかあれ俺なんかやったかな今日って気持ちになってきます。そこまで言われると頑張ってる。あ、君は間違ってない。これだ。君は優しい。あ、君は美しい君は正しい。 おやすみ。あれあれもう褒めるとこなくなったのかなとか思っちゃう、いやいやいや、あ、でもそれがループしながら、ほら、そうね、ね、全肯定、全肯定してくる。全肯定、全肯定魔者ですよ、うん、それだ。全肯定福山、いいですねなんか全肯定ボイスで、お休みになっていただく、でそれがね、タイマーで何分間で切れるとかにしとけば。そうね、睡眠学習機みたいなものに近づいてきたね、だからね。枕にそれがこう、内蔵されてる。スピーカーが内蔵されていて、タイマーが。それ。睡眠学習機と同じ機能なんだけど、それ。それ、福山さんが昔買ったやつですよね。そうです。でもそれが今となったらもっと何分の1の値段で作ることができるってね。
睡眠全行程マシーンだね。睡眠全行程マシーン、いやいやマシーンにせず、今だったら普通にアプリとかでもできるけども、あえて枕型のメカにしたいっていう、バズりそうな、ちょっと硬いっていうね。まあ正直あれはね、あれはあのスピーカーがついたタイマーにクッションがついてるだけだから枕じゃないんだよ。枕ないんだよ。枕としての機能はもうほぼゼロに近いから。あ、それがだからもうね、この40年ぐらいの時を経て、そうね、その全てを肯定する、全てを全、ね、今だってもうあのジャンルとしてありますから、全肯定してくれる。そうだね、はい、あとは名前だよね。名前もだからあの、まあ、これアプリとかで自分の名前を50音で入れてくれると、さゆりちゃんとかぐらいにはなるんだよね。ええ、なるでしょうね。それぐらいの機能ってなんか作れないのかね。いや、できるでしょ。福山さんがあいうえを全部言っとけば、そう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 。ね。しかもそれがほら、初音ミクじゃないでしょうけども、結構自然に喋るぞみたいな。そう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 。そういうやつ。もうなんなら福山さんが自分の思ったことを言ってくれるように、もう、プログラミングできるように、こう、なんか何でも喋ってくれるみたいな。あんまりそういう風になると、犯行声明とかに悪用される場合があるんで。フェイク動画でなんか太陽を盗んだ男みたいな、ね、そうですね、あんまり高性能だと困るな、はい、まずいですね、まずいですね。ああ、でも名前だけちょっとね、こう入れてくれて、名前だけだったら ね、うん、面白いな。でも名前もね、ちゃんとあの放送禁止の名前をちゃんと言わないように、ちゃんとこうプログミしとかないとこ、あのね、エロいやつとか、エロい言葉は言わせないようにしないとこ、エロいやつ、エロ小説を喋るように、まあそれは別にいい。あ、そうですか。それそんなに気にならないですか。まあ、あのいろんなグッズをね、地底人ならではのこのいいですね、良い眠りに向けての地底人アイテムができるといいなと思っております。さあ今週もですね、大変な日常を過ごしている方々が多いと思います。というのもその宣言延長と、うん、ね、いや宣言延長言われましても、ねね、どうすればいいんでしょうかって、さすがにこうもうよくわからなくなってきちゃってっていうところもありますよね。本当にまだまだ大変な状況が続きますけど、まあ我々はね、ラジオでできること、そして僕個人、我々個人としては、気をつけて行動すること、もうこれにつきます。はい、引き続きできることを最大限このラジオにおいてはやっていきたいと思いますし、できることを最大限可能にできるよう未来への約束、ツアーへ向けての準備を着々と進めていきたいと思っております。では今週はこのあたりで、お相手はサブさん、福山雅治で R でした。また来週まで、バイバイク。地底人ラジオは音声配信アプリラジオクラウドとオーディでもお楽しみいただけます。アプリをダウンロードして地底人ラジオをチェックで R。 地底人ラジオはダンロップの提供でお送りしました。